手取城は日高川町にある城山の山頂周囲に築かれた山城です。築城年代の詳細は不明です。南北朝時代にこの一帯を支配していた玉城氏によって築かれたとされています。日高地方を湯川氏と二分して争いを続けていました。1585年、羽柴秀吉の紀州侵攻から争いは激化し、手取城は湯川勢に攻め落とされたと伝えられています。その後、秀吉の臣下になった玉城氏は再び手取城城主に返り咲きますが、関ヶ原の戦いを機に改易され、手取城は廃城となりました。麓からは舗装道が続いています。車は麓付近の駐車場に停めて歩きます。現在は山頂周辺は公園化されていて、山城の遺構を明瞭な状態で見ることができます。手取城には最高所の本丸を中心に多くの廓が築かれています。城の西部にある見張り場所があったかのような出丸も素晴らしい状態で見ることができます。城内の各所に規模が大きい堀切りをいくつも見ることができます。城の北側にあたる尾根には連続で大きな堀切りが築かれています。その他も宗城空堀群や石積みなど多くの遺構が残っています。手取城は保存会、地元の方に整備され続けていて、今も山城の醍醐味を堪能できる状態が保たれています。手取城は日高の町並みを眺めるスポットとして今も生き続けています。